竹内涼真です。嬉しいですね。僕としても初海外で自分のイベントをやらさせていただくんですよ。本当に嬉しくて、最初自分が海外でイベントできるのかなと思って、本当にみんなが集まってくれるのかなってちょっと不安だったんですけど、今この景色を見て安心しました。ありがとうございます。老师剧组里面啊，哎，是 Hiroki 吗？导师红光老师是 Hiroki 先生。ひろみつ先生。哦，ひろみつ先生。哦，它里面有一句话，就是那个女主角说：“我绝对要怎么让你喜欢上我？”对，然后老师就说：“好啊，那不然就来试试看呀。”今天可以重现这个画面吗？我们都想当果王。嘿，动手，一码，right now。台词来了，要收了，要接收了。嘿，せーの。俺を落としてみたい。かっこいいでしょ。我很帅吗？我超帅的吧？かっこいいですね。かっこいいでしょ。很帅吧？はい。かっこいいんだよね。我就是很帅。所以作为一个这个厉害的国民男友，对于自己全身上下有绝对的自信。自信たっぷりです。超有自信的。觉得自己全身上下最迷人的地方在哪里？全然しない。自分の自信があるからです。ほくろです。这个痣。那你可以哦，这一颗要圈起来放大。在真实的命运里面，你曾经被甩过吗？振られたことありますよ。当然有。どうも俺を振るんだよ。どうも。你们觉得怎么样？怎么会有人要甩我？对啊，ありえないでしょ。蛮不可思议的吧？对。所以希望呢，你可以很快找到一个珍惜你的人，会帮你生3个小孩的人。3人子供欲しい。对，我想要3个小孩。ね、どう？3人欲しいんだけ你ど们，どうみんな？你们觉得怎么样？3个小孩好吗？哦，你们都可以生是不是？都可以啦。对，大家都可以生3个以上。